3.11、あの大きい事故から3年半経って、政府は今地域住民の防災計画、地域住民の避難計画は十分に作らないままで、仙台原発の再稼働を進めています。福島事故が東日本を人間の住めない土地にしてしまう、そういう可能性があった、そのように恐ろしい大事故であったことは、吉田調書はじめ皆さんがよくご存知のことであります。安倍首相にその反省はなく、その各方面でのさまざまな強行してされていく政策に彼がどんな反省もないということは明らかになっています。今生きている源の土、水、空気等が壊され続けていますが、今壊さなければならないのは日本政府の言う嘘、ごまかし、脅しです。これによって今や福島ばかりではなく日本全体を汚し続け、30年後とか金目とか欲も抜け抜けと言えるもんだといらぬ関心さえ出てきてしまいます。原発か再生エネルギーかと論争が起きていますが、電気なしの生活はできないが自分は消費を抑える力、知恵、工夫はあるよっていう人はかなりいると思います。そしてどう考えても原発はいらないんだと結論が出るはずです。3年半過ぎても東京電力福島第一原発の事故事件がもたらしているこの様をもっともっと広げ、原発再稼働なんてとんでもないと諦めずにつながっていきましょう。今から60年前、アメリカ軍が備品艦長で広島型原爆の約1000倍と言われる巨大な水爆実験を行い、大量の死の灰を大気圏や太平洋に撒き散らした。その時から始まっているのです。実験当時、太平洋で延べ1000隻に及ぶ日本の漁船が漁をしており、ストロンチウム90や遺伝子を狂わせるセシウムや135など27種類もの恐ろしい放射能を浴び、内部破壊しています。やがて大勢の人が癌などで発病して亡くなっていきました。核兵器の放射能も原発の放射能も同じものです。恐ろしい放射能を抱え込んでいる原発も核兵器も絶対反対です。元大王君、5月に地元紙が世論調査をしました。 59% の人が反対を言ってます。反対です。薩摩川内市の隣の一木串野市、1万3000戸、人口3万人、全戸署名を訪問して署名活動をしました。人口3万人のうち過半数が自分の名前を書いて署名に応じてくれました。全国の皆さんと共に手を携え肩を組んで仙台原発の廃稼働に追い込んでいこうではありませんか。怒りと共感と痛みへの想像力を忘れずに、もう一度約束しましょう。もう一度怒り直そうじゃないか。こんな国に、こんな国を子どもたちに残してはいけないと。原発止めよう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 。命を返せ。命を返せ。
当に福島を愚弄してるっていうか、うん、本当にこう完全無視ですね。やはりオリンピックで忙しくなってるっていうので、こうなんていうんだ、楽しいことをしようっていうふうに目先を変えさせる動きになってるのかなと思いますね。ちりとりでこう吐くようにきれいにとか、あの、ね、掃除機で吸い上げてきれいにするぞみたいな、そんなことはもう不可能だっていうのも分かってるわけですよね。そういうこともできないっていう核のゴミを散らかしたまま、うん、他の再稼働をするっていうのは本当に許せない。やっぱり悔しいですよね。あのこれほど危険が叫ばれているのに、仙台原発を動かそうなんていうバカなことを未だにこう首相も言っていて、財界がそうやって動いてるとね、とっても悔しいです。まあ、僕自身はもう30年も前から原子力読本という本をね、まあ、高校の教員の一人として共同執筆したりして、その危険性をずっと訴え続けてきていた人間の一人なので、もう福島の件でもって原発はその町にあるものだけじゃないと、その周辺少なくとも半径30キロどころか100キロ200キロだっていくらでも放射能は風向きで飛んでいくっていうことが分かってしまったんでね。まあそれから人々が目覚めて、いざ本当に再稼働するという時には動き出すだろうと、動き出すっていうか少なくとも反対の声を上げてくれるだろうというふうに信じています。もちろん僕らも、反対の声は常に上げ続けているわけですけど、はい。ひでよひでよ、原発いらない、どこに